戸部町宮内のギャラリーミュゼ里参謀で、ヨーロッパの中世の町と美しき村をめぐるスケッチと版画展が開かれています。展示されているのはミュゼ里参謀の矢野哲史さんがこれまでの旅で描いてきたヨーロッパの街の風景画や版画です。矢野さんは30年前に仲間とイタリアやフランスなどを訪れて以来、何度もヨーロッパを訪れています。ヨーロッパを訪ねて30年記念の実践展です。ちょうど30年前にヨーロッパに初めて行って、それから毎年ヨーロッパの各国を訪ねた、その時時のスケッチで、それから帰ってきてそれを版画に直して、それを合わせて展示している、まあ40点ぐらい作品があります。一番最初に訪ねたイタリアのベネチア、ここに行った時はもう落ちのめされるぐらい感動しましたね。それからあのサントリーニ島という島がエーゲ海に浮かんでるんですけど、そこもあのすごい感動しました。最近始めた版画でヨーロッパのエーゲ海の島を表現した作品があるんですけど、その作品とか版画作品は全部、まあ、自分としては非常に気に入っている作品です。どの年もあの全部個性的で、素晴らしいので、まあ、ちょっとしたヨーロッパ、旅行気分になれるかもわからないなと思っています。自分の作品の変遷からいくと、最初はパステル画が中心でしたが、だんだん水彩画とか線描きの表現に変わってきて、今は少しおしゃれな絵が描きたいと思って、そういう思いをあのヨーロッパの街々は自分に届けてくれているような気がします。そんなを見てほしいなと思いますね。この展示会、ヨーロッパの中世の街と美しき村をめぐるスケッチと版画展は4月12日日曜日まで、戸部町宮内のミュゼ里参謀で開かれています。